岩崎宏美さん、天まで届く声というキャッチフレーズがデビューの時でした。はい、すみれ色の涙お願いいたしましょう。今年の8月6日、原爆の日に広島でコンサート、戦争を知らない年代だけど本当の意味の平和を願いました。すみれてブルーな恋人同士がキスしてキスして生まれた花だと思うの。寂しかったからあなたを愛して寂しかったから